お前はさ、昔から自意識過剰なんだよ。え、お前が嫌がらせだって思うから、そう感じるだけ。そんな。意を決して夫に相談したというのに、夫は理解を示してくれるどころか私を責め立てた。嫌なら出て行けば。まあ、両親のいないお前に、帰る家なんてないけどな。そう言って鼻で笑う夫。私は拳を握りしめて夫をきっと睨みつけた。わかった。実家に帰るわ。私の名前はのぞみ、30歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して2年が経つ。私たちは仕事関係で出会った。取引先の担当者同士だった私たちは、何度も仕事を一緒にしていくうちに、だんだんと距離が縮んでいった。夫は私よりも3つ年が上で、大人の余裕があったこともあり、私は早くから彼に惹かれていた。そして一緒にやっていたプロジェクトが一段落ついた時に、彼から食事に誘われたことをきっかけに、プライベートでも会うようになったのだ。それからほどなくして交際を始め、1年後に結婚に至った。私が彼との結婚を決めたことの一つの理由として、彼の優しさにあった。私は幼い頃に母を亡くし、そして私が社会人になったばかりの頃に、父も病気で亡くしてしまった。もともと両親は地方出身で、さらには親戚付き合いもかなり薄かったため、私は頼れる人がおらずに天涯孤独の身になってしまったのだ。夫は私に親がいないことを気の毒に思い、よく自分の実家に食事をしに連れて行ってくれた。義両親はとても優しくて、義母は娘が欲しいと思っていたのよ、なんて言ってくれて、私は久しぶりに家族の温かさを感じられた気がした。それからも何回か義実家に遊びに行ったことがあるのだが、その都度義両親は私に優しくしてくれたので、結婚しても良好な関係を築けると思った。そして結婚してからも定期的に義実家に遊びに行っていた。義両親は私が夫と結婚してからも態度を変えることはなく、いつも温かく私たちを出迎えてくれる。のぞみさんがマサトと結婚をしてくれてよかったわ。一人息子なのになかなかいい人がいないから心配だったんだよ。本当にありがと義両親にそう言ってもらえて、私は本当に嬉しかった。だがそんな中、とても悲しいことが起きた。義父が病で倒れ、そのまま亡くなってしまったのだ。私と夫が病室に駆けつけると、義母は泣き崩れていた。夫も急な出来事に呆然としている。私も再び家族ができたと思っていたのに、こんなにも早く一人失ってしまってとても悲しかった。義母の落ち込みようはひどくて、葬儀の準備などできそうにもなかった。私は義母の代わりに葬儀場の手配などを進めていった。私にできることは何でもやってあげたいと思ったからだ。夫と二人で葬儀の準備をしたことで、とりあえず無事に葬儀を行うことができた。人望が厚かった義父の葬儀にはたくさんの人が参列し、みんなで義父をしっかりと見送った。そして葬儀がすべて終わった時、夫がこんなことを私に言った。母さん一人で寂しいだろうから、俺たちが実家に移り住まないか。それは義母との同居の提案だった。普通ならためらうかもしれないが、私はすぐに同居をすることを承諾した。義母との関係が良好だったし、私にはもう親がいなくて親孝行ができないからだ。夫にはできる限り親孝行をしてほしいし、同居することでそれが一つ叶うのなら、喜んで協力したかったからだ。私が承諾すると夫はとても喜んでくれた。のぞみ、本当にありがとう。これで母さんに寂しい思いをさせずに済むよ。そしてすぐに私たちは義実家に移り住んで、義母との同居生活をスタートさせた。同居を始めてからも義母は優しかった。今日は唐揚げを作ったよ。とても美味しそうです。いつもお仕事を頑張ってきてくれているからね。いっぱい食べて。ありがとうございます。こんな風に、とても仲良く家族団らんで楽しい日々を過ごしていた。だがちょっとずつ義母の態度が変わっていった。のぞみさん、あなた今からお風呂に入るの？え、はい、そのつもりでしたが。いいご身分ね。
まだマサトが入っていないっていうのに。すみません。マサトさんは今日飲み会だと聞いていたので、帰りが遅くなるかなと思って。言い訳なんてしなくていいわよ。あなた、だんだんと厚かましくなってきているわね。そんなつもりはなかったのですが、すみません。義母は何かにつけて私に文句をつけるようになった。どうしてそんな風に態度が変わってきたのかと思いながらモヤモヤしていると、ある日その理由が分かった。のぞみさん、いい加減にしてくれるかしら。何のことでしょうか。あなた、いつになったら子供を産むの？義母はしびれを切らした様子で私にそう言ってきた。もう結婚して3年になるでしょ。普通は子供一人くらい作って孫の顔を見せるものだと思うけど。義母は私たちに子供ができないことに腹を立てていたようだ。すみません。私たちも子作りには励んでいますが、焦ってはいなかったんです。授かり物だから自然とできるのを待とうって話してて。またそうやって言い訳をするの。あなたって本当にずるいというか性格が悪いわね。マサトのことも巻き込んで自分だけの非じゃないみたいな言い方して、やっぱり片親で育ってたからかしら。私はそんなことを言われて呆然としてしまった。今まで優しかった義母から出てくる言葉とは思えなかった。その後も義母は私に心ない言葉をぶつけてくるようになった。嫁だったら普通は家庭に入って夫を支えるべきでしょ。それなのに自分のわがままを押し通して働くなんて本当に生意気よね。ずっと甘やかされて育てられたからでしょうね。子供も産まないし仕事も辞めないし、本当にひどい嫁だよ。あんたみたいな性格の悪い女は今まで会ったことがないよ。顔を合わせるたびにそんなことを言ってきて、私はどんどんストレスが溜まっていった。あの頃の優しい義母はどこに行ったのだろうか。そして義母はそういう嫁いびりを主に夫がいないところでしてきた。そのため夫は私がそういう目に遭っていることを知らなかったのだ。だがあまりにもしつこく嫁いびりをしてくるので、私は我慢ができずに夫に相談をすることに。ここ最近ずっとお母さんからひどい態度を取られてるんだけど、ちょっとマサトさんの方からお母さんに言ってくれないかな。ひどい態度。結構心ない言葉をずっと言われてるの。私がそう言うと夫はめんどくさそうにしながら頭をかいた。それって本当なの？母さんがそんなことするとは思えないんだけど。私も昔はお母さんがまさか私をいびってくるとは思わなかったよ。だけど最近は本当に私に対して攻撃的なの。お前はさ、昔から自意識過剰なんだよ。お前が嫌がらせだって思うからそう感じるだけ。そんな。意を決して夫に相談したというのに、夫は理解を示してくれるどころか私を責め立てた。そしてそれからというもの、夫も義母と一緒になって私をいびるようになったのだ。俺の方が稼いでいるってのに、なんで俺と同じものを食べてるんだろうな。確かにそうね。この女には残飯くらいがちょうどいいわよね。そうだ母さん、今度2人で寿司でも食べに行こう。こいつには食べる権利なんてないから留守番をさせよう。いいわね。親子水入らずでお寿司なんて。あんたはしっかりと家の掃除をしなさいよ。義母と夫は私を仲間外れにすることを楽しんでいた。そして私の洗濯物だけを避けたり、私の晩ご飯だけ用意しなかったり、私に必ず最後にお風呂に入るよう言って、私が入る前に浴槽のお湯を抜いたりなど、そういう子供じみた嫌がらせを2人で一緒になってやってきた。そんなことを毎日されて、私の心はかなり疲弊していった。そしてとうとう心が限界を迎えた。もういい加減にしてくれない？私が一体何をしたっていうの？ひどい態度を取られるから相談したのに、あなたもお母さんと一緒になって私を攻撃してくるなんてありえないわ。嫌なら出て行けば。まあ両親のいないお前に帰る家なんてないけどな。そう言って鼻で笑う夫。この時、私の頭の中で何かが切れた。この人にはもう何を言っても無駄なんだ。
私は拳を握りしめて夫をきっと睨みつけた。わかった。実家に帰るわ。は、実家。夫は目を丸くした後、声を上げて高笑いをした。強がるなよ。お前の親はもういないんだから、実家も帰るところもないだろ。強がってなんかないわ。あなたとはもうやっていけないから、ここを出ていくわ。そうかよ。さっさと荷物をまとめて出ていけよ。お前みたいな子供も産めない役立たずを嫁にもらって損したわ。こんなひどいことを言うやつと私は結婚をしていたのか。私は一気に夫に対しての愛情が消えた。私が荷物をまとめていると、義母がこちらにやってきた。やっと出ていくのかい。寄生虫の疫病神を追い払えてせいせいするよ。さっさと出て行ってちょうだい。二度とその顔を見せないでおくれよ。義母はそんなことを言ってきたが、私は無視をして荷物をまとめた。その後、私は引っ越しを終えた後、離婚届を役所に取りに行き、それを義実家に郵送した。すぐに記入済みの離婚届が返ってきて、私はそれを提出して夫との離婚が成立した。それから私は仕事中心の生活を送っていたのだが、離婚して2年ほどが経った頃、幼馴染と再会したことをきっかけにまた恋愛をするようになった。彼とは幼稚園から高校まで同じだったのだが、大学で彼が地方に行ったことをきっかけに疎遠になってしまっていたのだ。そして私の父が亡くなって家を売り払ったことで、彼の実家近くにも足を運ぶこともなくなっていたから、余計に会う機会がなかった。それがたまたま高校時代の同級生と飲んでいる時に、誰かが彼を呼んで再会したのだ。それから私たちは今までのお互いのことを話し、そして二人でも会うようになった。その後、順調に交際を進めていたところ、私が妊娠していることが判明。それで順番は逆だが結婚することになったのだ。彼の親とは子供の頃から何度も会っているので、私のことも実の娘のように扱ってくれた。それから私たちは家を購入し、生まれてきた子供と3人で仲良く幸せに暮らしていた。そんな時、私はばったりと元夫と再会した。あれ、もしかしてのぞみか。私が声をかけられた方を向くと、そこには元夫と若いギャルメイクをした女性の姿が。お前、こんなところで何やってるんだよ。私はその時住んでいるマンションの前で立っていた。夫が玄関で忘れ物をしたと言ったので、私は先にエレベーターに乗って降りてきていたのだ。ここは高級マンションの前だぞ。そんなところに突っ立ってたら不審者に思われるぞ。そう言って高笑いをする元夫。隣にいる若い女性も、すでに不審者だけど、と言った。初対面のくせになんて失礼な女だ。私はめんどくさいので無視をしていると、元夫はそれが気に入らなかったのか絡んできた。おい、無視すんじゃねえよ。どうせお前みたいな貧乏人で親なしは、安いアパートにでも住んで惨めな生活を送ってたんだろ。勝手にそんなことを決めつけて、私を罵倒してきた元夫。すると、やっとエントランスから今の夫が出てきた。ごめんのぞみ。おむつの替えも忘れてたって気づいて、また家の中に戻ってた。だから遅かったのね。あれ、この人たちは知り合い？元夫。たまたまここを歩いてて、私に絡んできたみたい。あなたが忘れ物してなければ、嫌な奴の顔を見なくて済んだのに。ごめん。冗談よ。この男が嫌な奴ってのは本当だけど、私はそう言って、元夫を蔑むように見てやった。元夫は私の今の夫がタワマンから出てきたこと、そして会話から私と今の夫がこのタワマンに住んでいて、さらには子供までいることを知り、顔を青くしていた。お前、ここに住んでいるのか。しかも子供まで。ええ、そうよ。夫は絶句していた。さっきまでバカにしていた私が、自分よりも成功をつかんでいることがショックだったのだろう。私はついでにあることを教えてあげた。
ちなみにあなたの実家を出て行った時のことだけど、あの時、私には本当に帰る実家があったのよ。私の父は資産家で、不動産をいくつも所有していたの。父は病気で亡くなる前に、その不動産は私に相続して家賃収入が入るようにしてくれていたのよ。父と住んでいた実家は父が亡くなった時に売ったけど、数千万で売れていたから預金もかなりあったわ。あなたの実家を出た時は、所有している賃貸マンションの部屋の一室に自分で住んでいたのよ。そんな、お前が資産家。どうしてそれを結婚している時に言ってくれなかったんだよ。さあ、自分でもわからないけど、なんか隠しておこうって思ったのよね。多分無意識下では、あなたやお母さんのこと本当は信じていなかったのかも。でも昔の自分を褒めてあげたいわ。だって実際、あなたもお母さんも本当にひどい嫁いびりをしてきたし、今は私に資産があると知って目の色を変えてるもんね。本当に資産のことを知られる前に離婚できてよかった。おかげで幸せな結婚をして子供にも恵まれたわ。ああ、私には子供ができたから、もし子供ができないならあなたにどこか原因があるかもね。それじゃあもう行くから。もしこの辺をうろうろするようになってたら、即刻通報するからね。私が畳みかけるようにそう言うと、元夫は顔面蒼白の状態で口をパクパクさせていた。元夫の隣にいた若い女性は、ダサッと言って、元夫に絡めていた腕を離して一人で歩いて行ってしまった。私は元夫を横目に、夫と子供と一緒に車に乗り込んで、その場を去った。それから少し経って、私が働く会社に元夫が働いている会社の部長さんが仕事の用事で来ていたので、私はちらっと元夫について聞いてみることに。すると部長さんは呆れた様子でいろいろと話してくれた。何でも元夫はあれから仕事で大失敗をしてしまい、減給の上で左遷されていたらしい。だが元夫は自分の非を認めずに、横柄な態度を周りに取るようになっていたそうだ。そして孤立した結果、ストレスのはけ口にキャバクラに通うようになり、散財するようになったんだとか。そこで出会った女性にかなり貢ぎ込んでいるという噂があるらしく、しかも貢ぐために自分の母親の年金にまで手を出しているとのこと。つまりあの義母のお金を勝手に使っているということだ。だが仕事のできなさは相変わらずで、会社としてはいつ解雇しようか悩んでいる状態だったらしい。そんな時、元夫はしばらく無断欠勤をしたそうだ。これを受けて会社は元夫を堂々と解雇したらしい。無断欠勤をした時期を聞くと、ちょうど私と元夫が再会をした頃だった。きっとあの時に散々貢いだキャバ嬢に捨てられて引きこもったのだろう。義母も散々お金を使われた挙句、会社をクビになった大きなニートが家に居座りつくようになるとは思わなかっただろう。勝手に元夫が転落していったのはいい気味だと思う。そして私はもう元夫のことなんて忘れて、今の夫と可愛い我が子と幸せな日々を過ごしていこうと思う。ご視聴いただき、ありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の物語でお会いしましょう。